やっぱ餃子太郎鉄板なんじゃないですかね。僕はチャーハン好きですね。やっぱブラックなんですかね、やっぱ富山なんで。ああ、中トラ。今年で35年、トラ、タイガース。タイガースファンで、トラにつけて、あとユニーアの矢を入れただけなのが。簡単な発想長いですよ。コトラとブラックのスープ。何時間ぐらいかかれるんですか？これで10時間ほどかな。2日間かけてやっから、これは継ぎ足し。骨全部取って、また骨入れて。普通一般のものを使って鶏ガラとかね、豚骨、椎茸、拳、野菜。じゃみんな入っとろう。どこらしもみんな入っとっちゃ。すっごい色が出てますね、継ぎ足し。醤油は、いろんなもん混ぜて、3種類ぐらい混ぜてる。焼き豚に煮込んだ醤油を醤油だれにしてる。でも、コトラとかはまだ違うからね。2種類作ってるんですから。米だけ冷たいわ入れて。でもマスターなんで阪神ファンなんですか？昔から京都におったからずっと。うちの親父も阪神ファンだったから特にそういうのはできないと思うけど。真由美とか掛布バース岡田の頃やからね。タイガースファンでトラにつけてあとユニーアの矢を入れただけなのが。簡単な発想長いですよ。あ、そうなんですか？うん。
飲まれるお客さんと多分飲まれないお客さんでまた多分頼むもの変わってくると思うんですけど、やっぱ餃子鉄板なんじゃないですかね。肉汁が溢れとるような感じだ。めちゃくちゃ熱いけどね。酒のつまみとしてはターローですね。はい。ターローは大人気ですね。タロの味噌です。絶対白ご飯あるやん。ねえ。どういうもん。醤油です。ご飯一つ。ありがとうございます。はい、死んだ。やっぱ太麺だ。美味しいですか？美味しいです。あ、タンメン僕食べたことないですね。食べないと。座敷中トラ追加です。中トラやろ。ひな形あるんですけど、でもその通りにはできない。中トラゆで卵。あんなもんパンからって100円とか200円やろ。どうですか、お味は？美味しいです。ブラックですか？これはブラック、コトラのブラックです。これは中トラですね。こっちはだいぶ濃いんで、あ、そうですね。ちょっと中間の。ちょうどいい感じに。ちょうどいいです。
名神やから。こちら、伊豆諸島の十島村、今日震度5弱を観測する地震がありました。うまい。美味しい。昔ね、太鼓山にメンパチやっちゃ、あこ食べに行ってやりたいな思ったんです。してね、いろんなことを試してみて、今でも試しとくけど、でも最初はさ、そうラーメンなんかやったことないもん。だから、どうやってスープとんがもわからんがでやったがやもん。まあ、赤字やったね、ずっと。だって、何も知らんラーメン屋なんか誰もこんちゃ。まあ、ただ、朝5時までやっとったからね。水商売終わった子が俺ら水商売やからみんな来てたり飲んだりして、だからもう12時までお客ゼロ、夜中の。そっからお客は本当ですか？そういう時代だったわ。今はやっぱなんでラーメンだけですよ、やってけんは酒とかつまみでなきゃ。さこの根付けの大気みたいにね、一日何百も出るようならラーメンって好きやったやつやね。ラーメン屋やる前って何会社員やったの。あ、そうなんですか？まあまあ水商売の会社員、桜井町に店いくつも持っとって、そこの会社によって独立して店桜井町から始めて、で、だって、もともと富山県内に新庄のとこ二俣、新庄、それから府中町にもあったんだよかな。富市かなんか。ああ、富市、あ、ここにあったが、ラーメン屋は定年ないし、死ぬまで一緒にね、飯食ってけっからね、店やる限りは。